こんにちは、青木美佐子です。今日はベイビーの代官山店に遊びに来てます。中に入ってみます。ベイビーさん代官山店の店内なんですけど、すごいいっぱいロリータ服が売っています。夏らしいチェックのワンピースが私のおすすめなんですけど、他にもいろいろありまして、定番のこうパフェ柄なんかも、スイーツだったり、このケーキっぽい感じですかね、あとチョコレートだったりがすごい可愛いです。私が着てるこの定番のベイビーさんのドレスもサックス色もあります。これも夏らしくて、近くから見ると水玉模様になっているところが可愛いです。あと袖もパフスリーブになっていて、リボンがついてて、レースもたくさんついているところがすごいおすすめです。続いて、定番のベイビーさんのハートバッグもすごい人気がありまして、色もいろんな色が揃っていますが、私のおすすめは一応ピンクのお洋服に合わせてピンクのハートバッグをおすすめします。やっぱり夏は日焼けがいけないので、必ずロリータは日傘を差すんですけど、日傘もすごくレースがいっぱいでいろいろな色があって可愛いので、持ってるだけでもテンションが上がります。アクセサリーもいろいろなものがあって、カチューシャだったり、あとヘッドドレス、すごい可愛いヘッドドレスやカチューシャもいろいろな色があります。こっちは柄物のものですね。お洋服に合わせて柄とセットで購入することができます。で、結構大きめのバラのレースがついたカチューシャも売っています。これは、お袖止めなので、半袖のお洋服の時にお袖にこうリボンをつけるだけでもすごく可愛らしさがアップします。私がつけてるこのヘッドドレスもベイビーさんのもので、いろいろなこう宝石がいっぱいついていて可愛いです。日本の浴衣も夏らしく着ていたりとかします。とバッグはこんなに大きな A4 サイズが入るバッグも売っていて、ここにハートのところにベイビーのロゴが入っているバッグで、これはいっぱい入るので学校とかお仕事にも持っていけます。あとミニサイズもあって、ちょっとお手紙っぽい感じなんですけど、中が開けるとポシェットになるので、これをこうかけてポシェットとしてお出かけすることもできます。中もいっぱい入っていて、小さいポケットとかもついているので、すごくおすすめです。裏にもチャックがついています。あとはソックスもいっぱいあって、お洋服に合わせて靴下を合わせることもできます。私のおすすめはいちごのソックス、いちご柄と合わせたりパフェ柄と合わせても可愛いです。このようなお洋服、可愛いロリータファッションでニューヨークを歩いていただくためには、東京レーベルさんで、このようなロリータファッションをお買い求めいただいて、楽しく、ファッションを楽しんでいただけたらと思います。バイバイ。